こんばんは。今日は雨です。もう、ブッシュクラフトの、ウルトラライトファイヤースタンド、名前合ってますかね、を使って焚き火をして、そしてこの合わせ焼き網で、当たり目を焼いてみようと思います。100均のファイヤースターターなんですけど、外れてしまいました。これでなんとかつけてみます。
焚き火しようよ。何しようと？焚き火しようよ。焚き火か。うん。座る？どうぞ。いいよ。どうやってしたの？なんでこんなにちっちゃいのか？椅子？ちっちゃい椅子がいいと？こことこれに一緒に座ったらいいんじゃない？ちっちゃい椅子がいい？いいよ。なんで違うの？寒いかね。あ、今日電話で撮ってないね。煙いね。これに当たり目を入れます。スルメ。煙いね。スルメってなんだろう。イカのこと。松ぼっくり燃やすそれ。燃やさんと。うわ。ポロポロ落ちてます。こうなるのか。焼くとは？焼いてみよう。煙。どうやって焼くと？こうやってね。うわ、落ちてる。うわ、煙い。煙い。やってみて分かったことは、網目が大きいので、スルメは大きい裂いてない状態の方がいいと思います。ポロポロ落ちてます。煙いね。もうやってし。いいこと考えた。いいこと考えた。何すると？何す
するとどうやってするとこうやってしてみよう。うわうわすごっあこっちにもあるよあ、いいよいいよ。2個でいい。これやったら熱いよもうねえ。早く食べたいよし、もう食べるか。これに林に響きながらこれどうするうん？これそれ燃やす？うわ橋みたいほら。やった。橋み燃え上がりよ。橋みたい橋みたいだったね。どうでしょう。ねえ、これからどうした？だけどねうん。橋みたいだけどね、橋がね落ちそうだねそうだね。とかね怖いよね人が落ちたらねね燃えるよね人が燃えちゃうよね絶対怖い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 絶対ママが燃えたら怖い怖いね。パパも燃えたら怖い太陽君もね燃えたら怖い怖い怖いルーセ君もね燃えたらね怖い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 絶対怖い絶対橋に落ちたら燃えると思うねえ。絶対怖い絶対燃えたら怖い行ったらね燃える日スナップであ燃えてないロープが聞こえる怖い怖いよし、もう食べてみるか。ゲームみたいになっちゃうねえ。食べてみようか。ゲームみたいになっちゃうねゲームみたいになっちゃうどう？じゃあ次次、ちょっと焦げとる。本当だ、高いね。はい。高いね。もしかしたら夜間方が美味しいかもしれん。名前ね。合わせ焼き網で、当たり目を焼いてみましたが、この網目が大きくてポロポロ落ちるし、ちょっと焼いても硬かったので、あまり良くなかったです。失敗です。ではでは。あ、取れた。取れた。それでは、笑うと泣けよアップ動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。